よし、ということで、ね、出発。 OK。 はい、道の駅新里さん車中泊させていただきありがとうございました。で、今日の車中泊予定地は旭川市の方になるんですけども、そちらに行く前にね、昨晩僕が車中泊予定に挙げてたもう一箇所の場所の方は実際利用できたのかどうなのかっていうのがすごい気になるんで、ここからね十数分の距離にあるんで、まずはねそちらの方ちょっと見にね行ってみたいと思います。除雪車がね走ってくれてます。ありがたい。前が全然見えません。昨日通らなくてよかったような道です。これはい、相当視界悪いです。走行中にねフロントガラスが凍り始めました。これはやばい。こういうことが起こるんですね。はい、こっちです。フレー広場の駐車場はこの先になってるんですけども、どうなんだろう。やばそうならねすぐバックします。一応ね除雪はされてますね。なるほど。はあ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 。オッケーオッケー。はいはい、ということで、着いた場所がこちらで北村中央公園さんの駐車場ではあるんですけども、外はねこんな感じで一応除雪はされてたみたいです。でもね利用可能なお手洗いとかはないんで、車中泊は可能だったかもしれませんけども、雪中車中泊には向かない場所でした。はい、ですんでね、やろうと思ったらできなくもなかったかもしれないけども、やめとって正解でしたね。はい、よし、ということでね、謎が解けてすっきりしたんで、今晩のね車中泊予定地の方に向かいたいと思います。はい、ということでね行きましょう。一般道と高速道路を使って1時間ぐらいで行けるそうです。よっしゃ。いい雪ですね。できればこの辺で車中泊させてもらいたいですよね。でもねできそうな駐車場がないんですよね。残念です。昨日に続いてね今日もガソリンがやばいです。で今回はね350キロぐらい走ってるんですけども、目的地までギリギリ持つかな持たないかなっていうぐらいなんでやばいですね。どっかで入れたいんですけども、あるかな。はい、あとはねこのまま15、6キロの距離です。ガソリンもねなんとか持ちそうです。はい、ということでね RV パークの近くまで来たんですけども、ちょっとね寄りたいお店なんかもあったりするんで、先にねそっちを回りたいと思います。はい、ガソリンスタンドだったんでね入れていきます。残量こんだけでした。危なかったです。はい、29.5 リッター入りました。412km で 29.5 リッターなんで、燃費が約13ぐらいですね。はい、はい、目の前にトライアルがあったんでちょっと寄ってきます。よし、はい、よし、ちょっとねお構いてきます。よし、買い出し完了ということでね、本当にアルバムパーク行きましょう。行きましょう。こちらですね。はい、到着です。アルブパークさんですね。はい、到着。よし。はい、ということでね、こちらがね RV パーク手稲山麓さんっていうのかなですね。到着予定時刻すっかり遅れてしまってるんで、まずはね
チェックインの方一緒に行きたいと思います。よいしょ、そのままフロントどうぞ。よいしょ。はい、チェックイン完了です。で、今からね、ちょっと車を動かします。こっち側に飛ばさせてくれるんだ。嬉しい。よし、こんな感じですね。で、道路傾斜してるんで、ちょっとカーストラップ使いましょう。どれぐらいかな。なるほど、なるほど。水平方向はほぼほぼいいですね。よいしょ。よいしょ。で、ちょっと登るイメージ。よいしょ、これでいいかな。そしたら、いいですね。こっち方向、よしにしましょう。よしよし。OK ですね。はい、今夜のね、城ができました。ということでね、今日がね、車中泊最終日になるんですけども、最後の夜はね、こちらの RV パークさんの方でね、夜をね、過ごさせていただけたらというふうに思います。はい、よし。よし、ということでね、車にこもったんで、早速ね、料理しようと思うんですけども、いろんな食材があるんで、それらをね、消化したいなというふうに思ったんですけども、それらをね、消化するための食材みたいなのが、やっぱりね、ちょっと今回どうしても手に入らなくて、なかなかたくさんのね、料理を作ることができないんで、どうしてもね、食材残っちゃうと思うんですけども、冷蔵庫があるんでね、そちらに入れて持って帰るとして、今夜はね、なるべく食材を減らすような格好で、料理をね、していきたいというふうに思います。で、今、冷蔵庫にある食材がこんな感じで、すごくね、たくさんあるんですけども、とりあえずね、冷やして持って帰れることは持って帰れるんですけども、美味しいものはね、やっぱし美味しいうちに食べておきたいんで、今夜はね、お豆腐とお肉で肉豆腐を作って、あと、これら辺でね、お肉とごぼうを巻いてね、似たような肉巻きごぼうみたいなやつがあるんですけども、それと同じようなやつをね、これで作って、で、あとはね、しめ鯖は1個考えがあるんで、そのね、思い通りの料理にしてちょっといただこうかなというふうに思います。はい。ということでね、パッと作りましょう。ネギの残りがあったんでね、これも使いましょう。で、次はね、お肉を食べやすい大きさだけにね、切っておきます。よし。で、今回はね、炊飯器で調理しましょうかね。いろんな方法あるんですけども、もうこれでいきます。で、まずは、もうね、お肉を適当に入れて、はい。で、これでいいかな。で、これでね、ちょっとお肉を焼いていくんですけども、その中にね、タレ作っておきます。もう適当に。水 100cc。はい、醤油たっぷり。お酒。で、あと、みりん。で、砂糖をね、これぐらいでいいかな。4本。そしたらね、お肉が焼けてきてるんで、こうですね。で、もう大体これぐらいでいいんで、ネギ。で、さっきの調味だれと、よいしょ。かつおだし。で、あと豆腐。で、蓋。で、あとはね、これ、もう炊き上がるまで、放置です。で、次はね、もう一品。牛肉のね、野菜を丸めて、ロール状にしたやつ、あれ、正式名称なんて言うんですかね。牛肉巻きロールぐらいにしときます。あれ作ります。まずはね、お肉広げて、ね、ちょっとね、軽く下味。よいしょ。で、この上に、ミックスベジタブルをね、本当はね、人参とかじゃがいもとかインゲンとか使うんですけども、今ね、これが余ってるんで、ちょっとこんな感じで並べていって、よいしょ。で、巻いてね、閉じていきます。ぴったり巻きたいんですけどもね、なかなか難しいですね。だいたいこんな感じで。はい。でちょっと溢れた分はね、もうこれは付け合わせみたいな感じで焼きます。ごま油、香り付けにね、この油で焼きましょう。で、よいしょ。小さい火でね、焼いていきます。で、この間にね、タレ作りしておきます。醤油に、料理酒が1と2で、みりんも2で、こっちもね、適当に、回して焼いていきます。はい、そうこうしたらね、こちらもできました。ぐつぐつにね、できました。よし。よし。だいぶね、いい感じですね。で、調味料入れるんですけども、とりあえずね、接着剤代わりに、小麦粉。
こうするとね、タレが絡みやすくなります。で、ここに、さっきのタレと砂糖。で、少しね、味を染み込ませていきます。よし、OK でしょう。はい、ということでね、肉豆腐と牛のロール巻きができたんで、もう早速ね、いただきたいと思います。いただきます。まずは肉豆腐ですが、果たしてお味は。めちゃめちゃ美味しいです。お肉がね、すごくいいから、過去一ね、美味しい肉豆腐になってます。で、お豆腐は本当はね、木綿豆腐使うんですけども、美味しくできてます。バッチリですね。はい。で、お次は牛肉のロールに、果たしてお味は。美味しいです。すき焼きのね、進化系のような味がしてますけども、めちゃめちゃ美味しいです。よし、ということで、ね、ビールもいただきましょう。これが北海道最後のビールになると思います。最高です。肉豆腐はね、炊飯器で本当に簡単にできるのと、あと、片付けがね、すごく楽なんで、炊飯器で肉豆腐作るのおすすめです。とりあえずね、こっちがね、結構特に美味しいですね。この8ミリフィルムカメラを通し、この世界を記録し。はい。ということでね、ちょっと、ご飯食べて寒かったんで、お布団の中入ったらね、少し寝落ちしてました。でもね、ご飯美味しかったです。ごちそうさまでした。で、明日がいよいよ最終日で、フェリーに乗って帰ろうと思うんですけども、電池のね、残量がどれも少ないんで、食材もね、冷やして帰らなきゃいけないから、電池温存しときたいんで、今夜はね、お布団だけで休もうと思います。はい。ということでね、ゆっくり休みたいと思います。じゃあね、おやすみなさい。おはようございます。現在の時刻は7時で、車内の気温はマイナス 3.4 度です。昨晩はね、そこそこ冷えたんですけども、お布団と厚着だけでね、ポカポカと一夜を過ごすことができました。やっぱり厚着が一番ですね。で、今日はいよいよ最終日なんですけども、実はね、僕はこの旭川の方でやりたいことがたくさん残ってたんで、こっちまでね、南下してきたんで、旭川観光楽しもうと思うんですけども、その前にね、今いる RV パークさんの方が、中でね、おトイレも利用できて、洗濯もできて、あとゴミ出しなんかもね、させてもらえる場所なんで、ちょっとね、せっかくなんで、出発前に洗濯までね、させてもらいたいと思います。はい。おー、降ってますね。積もり始めですね、これは。よし、行きましょう。ちなみにね、撮影許可はいただいてます。よいしょ。はい、こちらがね、フロント前ですね。フロント前はね、食べ物を売られてます。で、こちらがお手洗いで、さっきも利用させてもらったんですけども、中はね、すごい清潔で綺麗なウォシュレット付きでした。で、こちらがね、シャワールームとランドリースペースで、シャワーは1回200円で、タオルなんかもあって、すごいありがたいです。で、こちらが洗濯機なんですけども、洗濯機がね、ありがたいのが、1回300円でね、洗剤投入式なんですけども、上側の乾燥機がね、30分100円とね、爆安です。ですね、ちょっとこちら、利用させていただきましょう。よいしょ。もうここでね、全部洗わせてもらっていきましょう。車の中も洗濯物だらけで、とんでもないことになってました。で、そしたら、30分でね、洗ってくれるそうです。よし、じゃあね、一旦車に戻りましょう。よいしょ。ちょっとね、時間があるんでね、片付けをしたりしておりましょうかね。よし、ちょっとね、半分ほど片付いたんですけども、こちらにはね、流しがあって、使用可能ですかって聞いたらね、OK ですよっていうふうに言ってもらえたんで、これらのものをね、洗いに行かせていただきたいと思います。よし、無事ね、洗い物完了です。ありがたい。はい。でね、片付けしてる最中なんですけども、これね、僕が今、人肌で温めたガス管なんですよね。で、こ
セットして火をつけるんですけども、つかないし、ついてもこんな感じで炎が上がるんですよね。で、僕はね、実は前のコンロはこんな状態になったから買い替えたんですけども、もしかしたらね、マイナス5度ぐらいの時はね、ガス管を温めてもこんな感じで炎が上がるのかもしれませんね、これは。だからね、あれ壊れてなかったかもしれません。わー、そうだとしたらね、すごいもったいないことしましたね。よし、そろそろね、30分経過したんで、洗濯物をね、取りに行こうと思います。で、乾燥機にね、書き込んだと思ったら、どうやらこちらはね、ガスじゃない分だったんで、全部で、僕の量だとね、乾燥に1時間ぐらいかかりそうなんで、ちょっとね、行きたいところなんか待ったりするんで、今回はね、洗濯までにね、させてもらって、乾燥は別でさせてもらおうと思います。よし、洗濯は完了。で、車のね、内側もガリガリに凍ってるんで、これ溶かさないといけないんでね、ガスヒーターでね、車内を温めましょう。いくらガス管温めてもダメだしな。仕方がないんでね、プロパンの入ったパワーガスを使ってみましょう。これでね、ついてくれれば嬉しいんですけども。ついた。おー。で、車内をね、温めてる間に、ちょっと喉が渇いたんでね、コーヒーいただきましょう。はい。で、OK。こっちはつくんですけどもね、こっちはね、マイナス5度ぐらいを下回ったらね、同じガスでもつかないみたいです。どういった仕組みなんでしょうね。で、コーヒーをね、準備しましょう。もうね、生 UCC はないんで、こちらの UCC をね、いただきます。よし。よいしょ。で、これはね、持ち歩くようで、こちらね、いただきたいと思います。いただきます。うん、美味しいです。よし、コーヒー飲んでたらね、窓ガラスの結露が溶けてきたんで、もうね、雪かきとかしてからね、出発できるようにしたいと思います。よし、最後の雪かきですね。よし、楽しみましょう。反動でしたね。よいしょ。よいしょ。よいしょい。よいしょ。で、最後にね、こちらの場所、ゴミがね、有料で、処分してもらえるところで、こちらのね、専用の袋に入れたら、捨てしてもらえるんで、瓶缶、ペットボトルと、燃えるゴミにね、分けました。ガス管はね、全部もう穴開けてます。もうね、これがね、させてもらえるんで、今回ね、こちらのアルプパークさんの方、利用させていただきました。はい。よし。ということでね、捨てに行かせてもらいましょう。ちなみにね、2、30リッターぐらいの袋ですね。2種類で200円です。あ、すいません。ゴミ捨てお願いします。あ、じゃあすいません。よろしくお願いします。もう出発ですね。はい、出発です。ありがとうございました。お世話になりました。いえいえ。オッケーオッケー。やっとこそね、車が広くなりました。オッケー。はい、ということでね、出発の準備整ったんで、そろそろ移動しようと思うんですけども、今日はね、僕は札幌市内の方を観光して回りたいんですよね。で、まずはね、お正月なんで、初詣がしたいところではあるんですけども、こちらの方に、北海道神宮さんというところがあるんですけども、そちらがね、どさんこの初詣のね、メッカというふうにね、言われてる場所なんで、今からね、こちらの方に向かって、初詣をね、しに行ってみたいというふうに思います。ちなみにね、駐車場がすごい少ないらしくて、大渋滞も予想されるんで、止めれる場所を探して止めて、そこからね、歩いていくようになると思います。はい。よし、じゃあね、行きましょう。よし、ということでね、アルプパーク、手稲363、車中泊させていただき、ありがとうございました。札幌市の近郊にあって、一晩ゆっくり過ごせて、洗濯もね、ゴミ捨てもできたんでね、すごく助かりました。ここでいいのかな？ここ？あー。なるほど。並んでますね。あ、駐車場ありましたね。ここ意外とお安そう。20分100円。後ろに雪があるんでね、もうこれ以上バックできないんですけども、とりあえずね、この辺で OK でしょう。もう限界です。よし、じゃあね、行きましょう。あっという間にね、駐車場埋まってきました。やっぱりここはね、穴場だったようです。歩いていきましょ
約ね700メートルぐらいかな離れてるような場所です。で駐車場の列はね意外と速くてよく進んでるんですけども、どっちが速かったんでしょうね。黄色っぽいねジープをたげらしてもらいたいと思います。要するに歩く方が速いか止めた方が速いかですね。車の流れ相当速いです。多分ね北海道神宮さんは岡山の神社と違ってからなんだろう、中でね食べ歩きとかをゆっくり楽しむ場所ではないのかもしれません。そんな気がします。祈願は北海道神宮へ。おー、はい、だいぶねやってきました。屋台とかはね出てないみたいですね。出ないのかな、でもまだ先にあるのかな。はい、こちらですね、北海道神宮さんです。真正面に行くにはね、列に並ぶみたいですけども、列もね結構早いんで並ばしてねもらいましょう。よし、無事ね参拝終わりました。 OK です。へえ、なんだろう、なんかね売られてるみたいですね。鈴に透かし彫りに一刀彫りらしいです。梅酒もありますね、お茶もあります。面白。せっかくなんでねちょっと購入させてもらいましょう。これください。はい、お願いします。あ、はい、どうも。小さい鈴を買いました。はい、おみくじがありますね。100円のものとね200円のものがあるそうです。200円のものはね縁起物がついてくるらしいんで、こちらをね引かせてもらいましょう。よいしょ。はい、今年ね、一番最初のおみくじです。でこちらをねちょっと開けてみようと思うんですけども、結果が悪かったらねお見せしないと思うんでさせてください。はい、よし、開けてみましょう。お、縁起物にねすごいちっちゃいコインが入ってました。でおみくじなんですけども、あ、よかった、吉でした。家宝は寝て待て急がば回れとのことです。いい結果でした。でどうだろう、違いますよね、はい、いいものは持って帰ってもいいんですよね。大丈夫ですよ。大丈夫ですね、はい、ありがとうございます。で今ねちょっと聞いてみたんですけども、おみくじは結果が悪かったらくくるようになってて、結果がねいいなと思った分は持って帰っても大丈夫なようになってるんで、今回はねこちらのおみくじ持って帰らせてねもらいたいと思います。やりました。 OK、 じゃあね参拝もできてねおみくじもいいのが当たったんで、そろそろね出ようと思うんですけども、あれはないんですね。屋台とかはないんですね。いい匂いもねしてこないんでないようです。いや、ありましたね。屋台はねこの出口の出たところの駐車場のところにありました。って言ってもねたこ焼き屋さんとわたあめ屋さんだけでした。ああ、そうなんだ。それだったらね1時間ぐらいで参拝終わってからすぐにねみんな出ていくんで。あ、はい、そうです。あ、どうも。以前アクセ札幌に来られた時に、ステッカーもらいにお伺いして。ありがとうございます。じゃあお年玉なステッカーです。ありがとうございます。嬉しいですね、声かけてもらえるのでね。今ね聞いてみたらね、やっぱし今年は屋台が相当少ないみたいで、なんかねこちらの2軒しか出てないみたいなんですけども、せっかくなんでねたこ焼きをね、買わせていただきましょう。たこ焼き大好きなんで一皿ください。大きい。はい、すみません、お願いします。よいしょ。はい、どうも。はい、たこ焼きゲットです。やりました。やっぱりねお正月はたこ焼きですね。で例のね黄色いジープさんなんですけども、あちらの車両ねもう今さっき見たらね中に入ってましたんで、遠いところにね別に止めなくても回転率が高かったからねこっちに止めてもよかったかなというふうにも思いました。はい、よし、おいくらですか。400円。オッケーオッケー。よし、ということでね車に戻ってきたんで、たこ焼きとかがね食べたいところではあるんですけども、洗濯物も乾かしたいんで、まずはねこの先にあるコインランドリーさんの方にいて乾燥機にかけてからね車内でたこ焼きをねいただきたいと思います。はい、じゃあね行きましょう。はい、こちらですね。よいしょ。はい、到着。バルコランドリープレイスさんですね。こちらねコインランドリーさんです。よし、よいしょ。とりあえずねこの量だと30分ぐらいかかるはずなんで300円入れましょう。今から1分間はコースの
よしよし OK。 じゃあね、ちょっと車内でご飯いただきましょう。たこ焼き、おー美味しそう。じゃあね、コーヒーと一緒にいただきましょう。いただきます。果たしてお味は。うまい。冷めたんですけども、僕猫舌なんでね、すごい食べやすいです。よいしょ。よし、じゃあね、収穫に行きましょう。よいしょ。よしよし、じゃあね、畳みましょう。せーの。よし、完了。はい、ということでね、洗濯が終わったんですけども、今日のね、帰りのフェリーを今しがた予約完了しました。で、フェリーはね、23時30分に出港とのことで、まあ、9時間ぐらいはね、時間があるんですけども、残りの時間はね、札幌市内のね、リサイクルショップをね、回ったりとか、いろいろしながらね、観光の方をね、ちょっと楽しんでいきたいと思います。はい。で、もうね、うろうろするだけなんで、ちょっと撮影等はせずにね、ちょっとね、時間になるまで、自分なりのね、観光を楽しんでいきたいと思います。はい。ということでね、行ってきます。はい。ということでね、いろんなところを観光してきました。楽しかったです。で、現在の時刻はもう17時なんで、そろそろね、小樽の方に向かおうと思うんですけども、最後にね、こちらのお店、寄っておきましょう。はい。トライアルさんですね。よし、行きましょう。今回ね、いろいろと散々お世話になったトライアルさん、最後ね、締めに寄ってきたいと思います。よし。お土産とか船の中でね、食べ物とかをね、買ってきました。よし、ということでね、観光と買い物は全て終了したんで、どうしましょうかね。まだフェリー出るまでには時間があるんで、出発前にね、食材がもうちょっとだけ残ってるんで、そちらをね、料理して、晩ご飯をね、ちょっと作りたいと思います。はい。で、料理する場所もね、特にないんで、フェリー乗り場の近くのね、公園の方に移動したいと思います。こんな感じですね。23キロで33分。頑張ってね、移動しましょう。出発です。さて、入れるかな公園。あ、入れるな。よいしょ。おい。よいしょ。よっしゃ。はい、到着ですけども、これはやべえかな。奥までは難しいかな。いけるかな。よいしょ。よいしょ。はい、とりあえず到着です。こちらはね、2年前の夏に軽トラで北海道を旅した際に寄らせてもらった公園の駐車場で、あそこに見えるのが、今日乗る予定のフェリーですね。11時半出発の分です。で、綺麗に飛べようかと思ったんですけども、雪が深くてね、入っていけれないんで、ちょっとごめんなさい。この場にね、止めさせてもらって、こちらでね、最後の料理、ちょっと作らせてもらいたいなというふうに思います。はい。ちなみにね、誰も入ってくれないと思うんで、変な止め方許してください。よいしょ。よし、ということでね、もういい時間なんで、早速ね、最後の料理を作ろうと思うんですけども、今日はね、大晦日金兵衛でね、焼いたお肉がまだしっかり残ってるんで、これらを使ってね、もう最後にね、ハンバーガー的なものを作って、いただきたいというふうに思います。はい。ということでね、もう本当に時間がないんで、パパッと作りましょう。まずは玉ねぎから。もう少量で作ります。次はね、お肉なんですけども、この中にはね、牛と豚と鶏がもう一緒になってるんですよね。ですんで、今回は、牛と豚と鶏をね、もう全部はちょっと多いんで、これだけ残して、これをね、ミンチ肉にしていきましょう。ミンチにするのはそこまで簡単ではないんですけども、もうこれをね、刻んでいくだけです。ちょっと、こんな感じで。よし、これでいいですね。いい感じにね、ミンチできました。3種混合ミンチですね。
そしたらね、もう準備できたんで、早速ね、まずはね、玉ねぎ炒めていきましょう。ここに玉ねぎ。失礼、バターで炒めればよかったですね。バター入れましょう。とりあえずね、こんな感じで OK にしておきます。で、玉ねぎを冷ましてる間にこっちを仕込みましょう。お肉は、よいしょ、こうやって全部取って、このお肉に量がね、もうちょっとちっちゃいんで、適当でいきます。パン粉。こんぐらい。ニンニク。塩コショウ。で、ここに玉ねぎ。袋破れたぞ。改めまして、こうやって取って、牛乳。よいしょ。よいしょ。よし。はい。混合ミンチハンバーグの完成です。ちょっとね、思ったよりも小さかったです。全部使ってもよかったかな。まあ、もうちょっと時間がないんでね、このまま行きましょう。こうですね。はい。で、蓋をして、点火。これぐらいの火でね、ちょっとじっくり焼いていきます。キャベツが残ってるんでね、すりおろして、千切りにしましょう。よし、これぐらいで OK。よし。で、じゃあね、そろそろハンバーグ、一回振り出してみましょう。おー、いい色。で、パンね、ちょっとごつかったんで、今、半分にすらしました。よし、せーの。よし、OK でしょう。よし、そしたらね、一旦こちらは、この上に開けとくんですけども、こっちでね、ソース作りましょう。ハンバーグソース。作り方簡単で、このソースに、ケチャップ。はい、ケチャップ。それからソース。液体ソース。よし。で、醤油を少々。OK。あとはね、ちょっと煮詰めていく。じゃあ、これは、パンのね、内側にもう塗っておくとして、よいしょ。こうですね。最後に新品のホイルを敷いて、はい。油を敷いて、で、パン。これでね、両面ちょっと軽く焼きます。で、パンといえばね、コーヒーなんで、最後にね、コーヒー入れましょう。ちょっと、はい。内が焦げた。で、ここにね、もうこれを全部こうやってドッと乗せて、その上にね、チーズ。これで、はい、チーズバーガーの完成で、最後にコーヒーにお湯入れて、残ってた牛乳。はい、全部入れたら、チーズバーガーとコーヒーの完成です。美味しそうなのができました。はい。で、現在の時刻はね、船の出港、もう2時間前は切ってるんで、もう早速ね、いただきたいと思います。いただきます。まずは縦割り。めちゃめちゃ美味しそうにできてます。肉汁たっぷり。果たしてお味は？めちゃめちゃ美味しいです。お肉がね、牛、鶏、豚がね、上手に混ざってるからすごく美味しいです。お手製のソースもね、チーズもめちゃくちゃいい仕事してくれてます。これはたまりません。うまい。最後ぐらいはね、雪を眺めながらいただきましょう。寒い。でも美味しい。よし、ということで、ね、全部食べて完食です。ごちそうさまでした。で、もう時間もね、あんましないんで、パッと片付けてね、出発できるようにしたいと思います。頑張ります。はい、ということでね、一応準備できたんで、そろそろ移動しようと思うんですけども、最後にね、今回の旅まとめておこうと思うんですが、
結局僕はね、12月のね、13日の夜からね、北海道に入ってて、今日1月の3日なんで、丸々3週間北海道にいたんですけども、今回ね、7万円のKと一緒に旅をして、ホテル泊はね、本当に5日ぐらいかなしたぐらいでから、あとはずっとこの7万円のKと、旅をしたんですけども、寒冷地でもね、もう壊れることなく、きちんと動いてくれてからね、断熱等に関してもね、本当に全然断熱効いてない車だったのにから、マイナス19度の中でね、電気式毛布もね、ヒーターもなしで寝ることもできましたし、30センチぐらいね、積もった雪山でもね、車中泊できてから、本当にね、斜めの系と、旅ができてね、よかったなというふうに思いました。はい。で、結局ね、今回、車中泊をするにあたって、バッテリーをね、3つ持ってきてたんですけども、もうね、バッテリーは本当にカツカツな状態で、デルタ2はね、もう残り 1% です。で、AC200MAX も電池残量 1% ですね。もうこの電池はね、最後5日間ぐらい充電できなかったんですけども、冷蔵庫をね、とりあえず5日間使うことができたんでよかったです。はい。で、最後にね、こちらの電源なんですけども、こちらはね、一旦満タンしてからね、照明用に使ってるんですけども、5日間使って、3面まで減ってました。で、もう本当にね、電源類はね、充電できないっていう状況ではあったんですけども、3つ持ってきててね、3つとも止まることなくね、ちゃんと動いてくれたんで、きちんとね、旅を終えることができてよかったなと思います。はい。で、今回ね、僕は、この7万円のKで、冬の北海道で車中泊をしてみるっていうね、この無謀な挑戦にね、出てみてから、なんとか無事終えることができたんですけども、僕のね、この冒険に関して支えてくれた全ての皆様にね、お礼をちょっと申し上げたいと思います。ありがとうございました。で、本当はね、まだ北海道に滞在して、いろんなことがしたくて、あれもやり残してる、これもやり残してるのがあるんですけども、いずれまたの機会にという格好でね、撮っておいて、今回はもうね、北海道後にさせていただきたいというふうに思います。はい。よし。じゃあね、フェリーの出港1時間15分前です。で、フェリー乗り場は目の前なんですけども、雪かきをして脱出しないといけないんで、ちょっとね、今から頑張ってね、最後の雪かきをして、この場を離れて、フェリーに乗ってね、北海道を離れたいと思います。はい。じゃあね、帰りましょう。ということで、今回この辺でご視聴ありがとうございました。北海道旅、楽しかったです。